はい、と皆さんお疲れちゃんでございます。ラブルルでございます。はい、ということでなんと目の前に早速なんですけども、目の前にこちらございますのは、VR デバイスでございます。はい、なんとこの度ですね、世界最大の VR 機器メーカーさんでございます、こちらパイマックス様より、世界現存で今世界最高グレードですね、一番解像度の高いですね、なんと 12K の VR 機器パイクリスタルを案件いただきました。ありがとうございます。ということで、はい、私ですね VR 自体ちょっと触ったことがないんですけども、何でもですねパイマックス様が、ヨーロッパで今めちゃめちゃ流行ってるんですよね。パイマックスってもう本当に最高グレードの、これ以上リアルな綺麗な画質の VR がないっていうデバイスなんですよ。で、それの、まあ、最上級、現存で最上級クラスですね。今度プロっていうのが出るんですけど、今現存でクリスタルが最高クラスなんですよね。で、まあ、さっきも言いましたけど 12K ということで、片方の目で、5.7K で両方で 12K みたいな感じらしいんですけど、ちょっとねクエストとか俺触ってないんで、あんまり分かってないんですけど、ちょっとね一発目の体験が最高高クラスになるっていうところで、ちょっと私の方も今興奮してるんですけども、こちらの方の機会をですね今日はちょっとレビューしていきたいなと思います。で、ちょっと担当者様からはですね細かい説明はいらないので、とりあえず使ってみてくれというところでお達しをいただいております。で、簡単なちょっとご説明をしたいんですけども、こちらのパイマックスはですね、まあ、俗に言うですね VR 機器の中でもガラスがですね、レンズ部分が非球面のグラスなんですよね。なので視野角が異常に広いというところになってまして、で、画素数も一般的な VR だと 18ppd のところを、35ppd 出てるというところでですね、これちょっとね見て驚いたのがこちらの画像で、メタクエストプロが、3840×1800 画素でしょ。で、パイマックスクリスタルの 5760×2880 画素っていうのがこんぐらいサイズ違うんですよ、でかさが。なのでそれぐらい違うと、画質がねで、ローカルディミングっていうのがちょっと分かんないんですけど、なんか色彩が綺麗になるみたいですね。はい、で、こちらの、VR クリスタルはスタンダードローンというところでですね、ガラスレンズもついてますよというところになってます。はい、で、まあコントローラーはよく見かけるクエストみたいな感じになってますけども、ちょっと私見て、まあ、このかっこいい外観はあれなんですけど、この接続方式がディスプレイポートなんですよ、これ。なのでこれ何が言いたいかっていうと、メタクエストでよく起こるタイプ C 接続のバグ、あれが起きにくいんではないかと、接続不具合ね。はい、よくちくわくんがね配信中にバグりましたって言って落ちましたっていうやつが少ない方式になってるというところになってます。はい、なのでこれちょっと期待っすね。あとめっちゃ軽い、ちょっとメタクエスト持ってないんであれなんですけど、重さがねすごい、持ってみた感じがすごい軽いというところで、はい、で、上にボタンが2つあって、で、あとここにセンサーカメラみたいなのが1個2個3個4個と4つついてますね。はい、で、ここっすね、ここにバッテリーがつけられるようになってます。さっき充電しました。はい、ということで、こちらめちゃめちゃガンダムっぽい感じのね、近未来感のあるこちらの見た目しておりますけども、早速こちらの方を使ってですね、接続を今から初の PC 接続をやってみたいなと思います。はい、では早速、はい、ということで、ですね、 PC に接続してみました。 PyMax のこちらのアプリでそのままもう挿しただけでアクティベートされております。はい、で、はい、と今こちらデフォルトの画面になってますけども、Steam VR Home っていうところに入れました。ここから Steam のですね、ゲームが起動できるということで、まあ、早速なんですけども、アセットコルサをちょっと開いていきたいなと思います。はい、ということで、いや、いい走りや TA サーバー入ってきました。すっげえ。マジで。この画質っすよ。これマウスどうやって動かすんですかね。マウス。いや、すっげえ。本当に座ってるみたいな感じっすね、これ。
出てきた、出てきました。この黄色いポッチがマウスっすね、これすげえ。リング入れて、うわすっご、なんかね、こう UI がさ手前にこう出てくるわけですよ。なんかちょっとこうガンダムのコックピットみたいな感じっすね。あすげえ、このグランツーリスモのあれがここ出てますね、これ。すごい。ちょっとこれ UI なくてもいいかな。なんかいろいろあれっすね、このいじると変わりますね、これヘルメットとか。これ視野角いじったらあれかな。あ出てきた。おーすげえ、なるほどね、これで合わせるってことだ。はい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 。あすごい、これすごいっすね。これで見てみたくない？え、すっごい！皆さん、ちょっと見えてますでしょうか？この画質やばいっすね。これちょっと録画がね、フル HD なんで、俺が見てるこの 12K とは全く違うと思うんですけど、俺これ今 12K で見てるんですよ。やばいっすよ、これ。本当にやばい。すご。ちょっと一回走ってみましょう。あ、これ、慣れ親しんでるけど、せっかくなんで、この視点で行きましょう。はい。行きまーす。この、あれっすね、線をちょっと消したいはある。おー、すっご。ちょっとこれ、慣れ必要っすね。本当に自分が乗ってる感じする。この視点とか、奥行きやばいっすね、これ。てか、画質やばいっすね。よーし、行きましょう。いやー、すっげえ。すごいっすね。ちょっとごめんなさいね。語彙力が、全くないかもしれないんですけど、この、初体験の VR はやばいっすね、これ。ほんとにやばい。危ない。ちょっと待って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 、危ない。あははいや、すごいな。ちょっと、あれっすね。バックミラーの設定をしてないから、わかりにくいっすね。後ろがちょっと、ミラーとかが見えにくいっていうのはある。これちょっとやっぱ設定ちゃんとしないといけないですね、これ。VR は VR の設定でいかないと。っていうか、奥行きマジやばいっすね。いや、これはすごいわ。どう見えてんだろう、これ録画してる、画像をね、YouTube で見てらっしゃる方々は。このなんか奥行きの感動感わかるんでしょうか。いやすごいっすよ、ほんと。ちくわくんのさ VR のやつを結構よくディスコードでね、見せてもらってるけど、あれとはもう全然違う、自分で入ると。あとね、これね、パイマックスクリスタルって本当になんて言うんでしょう、もうね、今現存世界で一番なんだろう、画質がいいやつなんですよ。で、視野角が何でも200あるらしくて、だから、なんでしょう、もう外がね、なんでしょう、もう本当に、広めのスクリーンのヘルメットかぶってるみたいな感じなんで、ほぼほぼ全部見える、本当に。ちょっとゆっくり今走ってますけど、この夜のさ、夜景ですよ、皆さん。これ。すごくないです？これ。ほんとすごい。これちょっとさ、あれっすね。お台場とか見たいっすね。はい、ということで、トラフィックの方来ました。いやー、すげえ。ちょっとめちゃめちゃいいっすね、これ。すげえ。ちょっと湾岸走ってみましょう。ちょっとゆっくりと、どんな感じに見えるのかを、見てみたい。わ、すげえ。
辰巳すげえっすなこれ。やば。へえ、すげえ。すっげえ。マジか。こんな感じなん。お、すごい。やー、すごいっすね、これ。すげえ。観覧車ですよ皆さん、これお台場ですよ皆さん。いやこれマジで俺結構ここ走るんですけど、湾岸本当にこんな感じですね。もうマジで走ってる感じする自分で。やば。あ、これはすごいですな。あ、これ見てください、これフジテレビですよ皆さん。やばすごいですね。料金所とかもこれ、ね、立体的に見えるのすごいっすね、ほんと。すーげートンネル。いやこれはリアルだわ、マジ実写ですよ、もうマジで本当の実写これ。ほんとすげー、マジですげー。いやーすーごいな、見てくださいこの立橋、すごくないこれ。ほらめっちゃリアルっすよこれ。やば、危ね。いやー、すごいものを見たわ、これ。いやー、すごいっすねー。で、またこの手前に出てくんのすげえ、これ、マジで。いやー、ちょっとこれ、ユートラもやってみましょうか。気になるね、これ。おー、すげえ。もうこの時点ですごい。いやー、ちょっとあれですね、UI 下に出るんですね、これ。すげえ。じゃ、このまま行ってみましょうか。おっと、あーすげえ。なんかこのもうローディング画面からしてちょっと違うんですけど。あ、すごい、すごいですよ、皆さん。おぉ、すげえ。もう本当にいるみたい、この場所に。やば。ちょっと、これはすごいでしょ。え、なんでこんな。ええー。これはすごいですね。え、びっくり。ちょっと画質見てみましょうか。はいはいはい。60、はいはいはい。レラリングちょっと300まで上げてみましょうか。せっかくなんで。はい。60で、はい。一応120までフレームレート出るらしいんですけど、じゃあこれでいってみましょう。ほい。おっとおっとすごいですね。めちゃ綺麗。ちょっと今俺もここに立ってる感じですよ、これ。やばいでしょ、これ。この見えます？これなんか掴めそう、これ。なんか本当にあれですね。手伸ばしちゃいますね、これ。いやー、すごいなー、これ。もう遠くの車とか全部普通にありそうっすよ、これ。本当に。このまんま。マジで。え、ちょっと、運転席視点を。あ、すごい。すごいっすねー。いやー、これは、本当にすごい。マジで乗ってる感じしますよ、これ。これさ、F1 かなんかで、違う、F1 じゃないか。あれがいじれたはずなんですよね。これかな？あ、だった、シート調整だ。シート調整で、椅子の位置とかを変えれば、こんな感じっすよね。で、ちょい下。これぐらいじゃない？
いや、この浮かび上がってくるのがすごいんですよ。ちょっとこのあのオブジェクトがさ、本当にカップとかが置いてあるように見えるんですよ、マジで。いや、すごいわ、すごいっすね。ちょっと運転してみましょうか、軽く。あ、すごいっすね。ちょっとフレームレートが落ちてる感じするけど。危ない。やっぱ重いのかな、レダリング300だと。これ 12K だからな。ちょっと待ってください。綺麗。設定結構重要っすね、これ。ここだとね、大丈夫なんですけど、解像度。200にしてみようか。で、ちょっと待ってね。アンチエリアス向こうを、これ低にしようか。はい。日差し、色補正なし、リフレクションスケーリング。はい。反射ディティール。密度中にしようか。低でいいか。影のクオリティを中、ウェザー、こう、ミラー、はいはいはい。これで、ちょっと OK かな。これで多分ね、結構いい感じになるはずなんですよ。はい。これでちょっと一回行ってみましょう。まあ、レダリングスケールを200にしてもそんなっすね。いやすごいっすよ、皆さん。これマジで本当に運転してる感じしますね。よいしょ。これはすごいわ。首振っただけでさ、左右確認できんの超楽なんですけど。これ楽っすね、マジで。いやー、これはすごいな。マジでトラック運転してる感じっすよ。あ、フレームレートも若干落ち着きましたね。でもこれ30ぐらいなのかな。これもちょっとやっぱ設定ですね。この VR の設定もちょっと細かくできるんで、そこもですね、ちょっと設定をうまくやったら、フレームレートもだいぶ出そうな気がする。言うて軽いんで、ユートラ。ありがとうございます。よいしょ、行っちゃって。センキュー。これちょっとプロジェクトジャパンとかをこれでちょっと走ってみたい。絶対綺麗なはず。まあちょっと見てるね、視聴者様は、あれかもしれないけど、すごいですよ、マジでね。本当に運転してる感じ、自分で、あ、ちょっと止まりましょう。この信号機のさ、なんでしょう、この立体的な、もうこの感じ。あ、すごい。ほんとこのミラーとか触れそうなんですよ、マジで。すごいっすね。ほんなんか語彙力ないけど、ほんとね、実写に入ってるみたい。ゲームの中に入ってるみたい。で、あれっすね、これトラッキングずれた時に首をこうやって振ると戻りますね。はい。なんかこう動かすと中心点が戻るって感じ。これなんかね、 VR あるあるかもしれない。俺は今ちょっとこれプレイしながら、ヒントじゃないですけど、使い方慣れてってる感じですけど。あ、すげえわ。ちゃんと後ろに寄りかかったら、後ろに寄りかかった感じで、見えますね、ちゃんと。あ、すげえ。ポリ。これちょっとね、お、すげえ。怖い。トラック近づいてくるの、これ。ランダーバートですよ、皆さん。すごいな。すごいな。
これはもうほんとすごいっすね。感動。めちゃ感動っすよ、これ。いや、ちょっと建物もうちょっと見たいっすね。これでドライブすんの楽しいっすね。いや、これはすげえわ。マジで。俺これメガネかけないでやってるんですけど、もう全然綺麗に、あれっすね。調整がピントとか細かくできるんで、それで調整するっていうのも全然できますね。まあ、本当に目悪い方はもしかしたらそのレンズとか必要なのかもしれませんけど、俺は全然つけないでいけちゃってます。で、ものすごくね、綺麗に、本当に裸眼みたいな、裸眼じゃない、メガネかけてるみたいな感じで、本当に綺麗に見えてます。はい。すごいなこれ、あれっすね、モーションブラーとか入ってた方が、実際の見た目に添えると思うので、モニター設定で俺今やってますけど、VR の設定でちょっと見てもいいのかもしれませんね、これ。ほら、OK。ちょっと、こっちの建物見てみよう。お、こことかもすごい。いやー、綺麗だなぁ。ほんと綺麗。すげえ。キャンピングカーの造形とかすごいっすね。ダフ。ガレージっすね。ガレージ、あ、いや、ダフ見てみましょうか。せっかくなんで。あー、すげえ。ちょっと待ってください。このトラックのとこ見てみましょうか。ごめんなさい。おー、すごい。このトレーラーのとこすごいっすね、これ。トレーラーの、この造形がすごい、ちょっと。ごめんなさい。皆さん見てみてください。これ、すごくないですか？あとね、空が、すげー綺麗。すごくないこれ。マジで。究極の癒しっすね。いやー、ちょっとね、ほんとね、ドライビングシミュレーターに VR って、マジ最強っすね。で、俺今これちょっとつけてんのが、もう世界で一番、高解像度の、グレードの高いパイマックスクリスタルなんで、それもあるかもしんないですけど、目の前にある感じするもんだって、トラック。いやー、すげえ。いやー、これはちょっとすごいっすね。いやー、ちょっとね、これ、パイマックスクリスタルは、一番グレードの高いやつなんで、25万ぐらいするんですよ。で、次、これの廉価版のですね、まだ発表になってるんだけど、まだ発売されてない、パイマックスクリスタルライトっていうのが今度出るんですよ。廉価版のやつ。で、それをですね、今度、ちょっと私も、手元にございますんで、そちらの方もね、ちょっと使っていきたいなと思いますんで。はい。ちょっとお得に買える、こちらのクリスタル、お得に買えるクーポンコード概要欄の方に貼っておきますんで。はい。気になる方はチェキラをしてみてください。ほんとすごい。マジで。レースはマジで遠近感取れるし、ユートラは癒されます、マジで。この空。マジ綺麗。ほんとに。スカイボックス綺麗なゲーム、ほんとおすすめっすね。マジで。はい。ということで、皆さん、パイマックスクリスタルいかがでしたでしょうか？まあ、首都高はもちろんですね、やっぱドライビング動画に VR はね、マジですげえ。本当にすごいと思います。まあ、引き続きですね、ちょっとプロジェクトジャパンとかも、走ってみたいなと思いますんで、皆さん、次のね、廉価版のライトを、ご紹介をちょっと続けて撮りますので、はい、そちらの方も楽しみにしつつ、またね、ラバちゃんの VR 動画の方でお会いいたしましょう。じゃあみんな。愛してるぜ。